ます、いつも56歳おっちゃんのガレージライフ、ゆるい動画ご覧いただきありがとうございます。感謝でいっぱいでございます。それで、今日もゆるくやっていきたいと思います。それで昨晩はねこちら、ハッピーバースデートゥーユー、ありがとう、ありがとう、おめでとう。はい、てなわけで妻の誕生日パーティーを行いました。そんな感じで毎日楽しくゆるくやってます。それで朝はね、今日はねガレージライフ新しい型のスープラ10分の1、こちらを作ってるのと、今日はね何をするかといったら、昨日買ってきたタント、車検するぞって、DIY と並行してやるぞっていうような動画をアップしたんですけど、それでねその続きになります。それでタイヤはね昨日注文して、それでもう発送しましたってなってましたので、早ければ今日届くかなと思うんですけど、それで後ろのバイクを詰めるようにコンパネも買ってきてますので、ちょっとコンパネをねこう形通り切ったりとか、まあごぞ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 やっていきたいと思います。こんな感じで今日の56歳おっちゃんのガレージライフはタント復活への道です。頑張ります。おし、今日も楽しみます。ちょっと採寸をやっていきたいと思います。これで全体140センチ、はい、ほんで、採寸した結果140センチ、これで切っていきたいと思います。こんな感じで、板が貼れました。こんな感じどうですか。まあ私的にはまあまあ綺麗にいったかなと思ってます。ここにまたこのタイヤ止めとかいろいろ工作していきたいと思います。はい、こんな感じで急遽ねタイヤの方が届いたので、ちょっと DIY ストップして、今からねタイヤ交換に行ってこようと思ってます。
暑いです。はい、こんな感じで、タイヤも付け替えして、これでね多分もうあの車検 OK と思うんで、今からちょっとあの検査、検査に、検査してもらって、で車検通るかどうか、とりあえず行ってきます。帰ってきました。それでお知らせがあります。じゃーん、はい、ナンバー、見事車検合格しました。今日からこれで、道走れるようになりました。それでちょっと DIY の続きをやっていきたいと思います。はい、そんな感じで、かなり、乗せやすくなりました。あとこれ あの固定位置ギリギリのところとか、微調整して、これで、DIY はだんだん完成に近づいていくと思います。あとこの、スロープの置く場所とか、カチッと止めれるようにやっていきたいと思います。はい、こんな感じで、動画最後までご視聴いただきありがとうございます。56歳のおっちゃんの今日のガレージライフは、このタントちゃん、登録できました。それとあの DIY で、まあ、あのアウトドアに行くようにモンキー乗せたりとかするのに、ちょっとブカブカだったので、このような台を作りました。まあ本当はね、これ固定したり、あとスロープ乗せるところを作ったりしたかったんですけど、ちょっと仕事が入っちゃったので、今日はこれにて終了したいと思います。本当に最後までお付き合いありがとうございます。また夏場でめちゃくちゃ56歳のおっちゃん汗かいて、見苦しかったと思いますが、ご了承ください。そんな感じでまたね、明日も何か楽しいことして、ガレージライフ楽しみますので、もしよろしければあのチャンネル登録していただいて、また明日もお会いできれば幸いでございます。これといいね高評価めちゃくちゃ好きなので、重ね重ねよろしくお願いいたします。というわけでまた明日の動画でお会いしましょう。今日はどうもありがとうございました。担当車検と担当 DIY でした。うわっ、さようなら。